レルヤ。スクリーンに映っている植えることと水を注ぐ宣言をします。背中を離します。大声でアーメンを宣言します。手を上げ捧げる賛美をします。両手上げ切に叫ぶ祈りをします。聖書通読をします。霊性のある賛美をします。十字架で死に生まれ変わります。教会と生徒に使います。すべてのことに感謝します。体と心と物質の献身をします。福音電波と伝道をします。命を懸けて捧げる礼拝にします。信仰によって立ち上がります。信仰によって前進します。恐れずにただ御言葉を信じます。行動を持って実践します。倒れてももう一度立ち上がります。与えられるまで求めます。見つかるまで探します。門が開かれるまで叩きます。アメン。栄光と賛美受けるべき主の皆をたたえます。尊い主の皆を求めてゆきます。歌えどちにせぬ主のもまれにさかえハレルヤ。心の声上げ褒めたたえにさかえハレルヤ。我らの喜びがたしにさかえハレルヤ。歌声上げつつ天昇るにさかえハレルヤ。神の子供よ叫べよ歌え。輝く道に我らは進み雨粒ともに間もなくいらないにさかえハレルヤ。私だけを求めて主を賛美します。間もなく我らは主に会いへにさかえハレルヤ。輝く身ともに輝く主にさかえハレルヤ。神の子供よ叫べよ歌え。輝く道に我らは進み雨粒ともに間もなくいらないにさかえハレルヤ。その時もろとに声合わせにさかえハレルヤ。よよ主のいさをし褒め歌わにさかえハレルヤ。神の子供よ叫べよ歌え。輝く道に我らは進み雨粒ともに間もなくいらないにさかえハレルヤ。神の子供よ叫べよ歌え。輝く道に我らは進み雨粒ともに間もなくいらないにさかえハレルヤ。神の子供よ叫べよ歌え。輝く道に我らは進み雨粒ともに間もなくいらないにさかえハレルヤ。にさかえハレルヤ。望みも消えゆくまでに世の嵐に悩むとき数えてみよ主の恵み。我が心は安きを数えよ主の恵み。数えよ主の恵み。数えよ一つずつ数えてみよ主の恵み。
가져해요 가져해요 주의 매금이 가져해요 주의 매금이 가져해요 이 꽃이든지 가져해 땜이여 주의 매금이 연어타는 시비고 미치시니 나가고 걸어와 산서운 거기 가져해 땜이여 주의 매금이 아마츠 꿈이노 사치니요 가져해요 가져해요 주의 매금이 가져해요 주의 매금이 가져해요 이 꽃이든지 가져해 땜이여 주의 매금이 너점이모 너점이 먹기에 육금하되니 연어하는 신이 나야는 거기 가져해 땜이여 주의 매금이 나가고 걸어와 상승히 오네 가져해요 가져해요 주의 매금이 가져해요 주의 매금이 가져해요 이 꽃이든지 가져해 땜이여 주의 매금이 가져해요 가져해요 주의 매금이 가져해요 주의 매금이 가져해요 이 꽃이든지 가져해 땜이여 주의 매금이 주の素晴らしい恵みに感謝を捧げますハレルヤ私に満ち溢れる神様の恵みがあることを感謝します我が魂主をたたえよ聖なる皆を褒めたたえよ主をよくしてくださったことを何一つ忘れるな我が魂主をたたえよ聖なる皆を褒めたたえよ主をよくしてくださったことを何一つ忘れるな主は良いお方主は良いお方恵みと憐れみの冠を持て私の一生私の一生良いもので満たす
れる恵みと愛で共におられる主よ、あなたの皆をたたえていきます。たえます魚の流れ、豊かな地に立って主の皆をたたえます。たたえます荒野の中で歩むような時も主の皆をゴミに満ちているあなたのどんな時でも主を声上げたたえてゆきます。主の皆をたたえてゆきます。栄のその皆を主を愛したたえます。たたえます。栄の流れ、豊かな地に立って主の皆を感謝してたたえます。たたえます。荒野の中で歩むような時も主の皆をゴミに満ちているあなたをどんな時でも主を声上げたたえてゆきます。主の皆をたたえてゆきます。栄のその皆をたたえていきます。たたえてゆきます。主の皆をたたえてゆきます。栄のその皆を主はたえ、主は与え、主は取られる、爪を収める、主をたたえます。主は与え、主は取られる、爪を収める、主をたたえます。感謝してたたえて、主の皆を主の皆をたたえてゆきます。もっと大きな主を待つ。たたえたたえてゆきます。主の皆をたたえてゆきます。栄のその皆たたえます。たたえてゆきます。主の皆をたたえてゆきます。最後に心を尽くしてもう一度主をたたえます。たたえてゆきます。主の皆をたたえてゆきます。栄のその皆をハレルヤで救い主、主の皆をたたえます。命の主を感謝します。あなたの愛と恵みに感謝していきます。ハレルヤ。すべてなる我が神様、主をあがめます。麗しイエス、何にも変えられない、こんな宝もあなたに及ばない、命の限りあなたをあがめる。
告白をしましょう。我は天地の作り主、全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊によりて宿り、乙女マリアより生まれ、ポンテオ・ピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、3日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢より来たりて、生ける者と死にたる者とを裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、生との交わり、罪の許し、体のよみがえり、とこしえの命を信ず。アーメン。ご着席ください。天の父なる愛するお父様、主の皆を褒めたたえます。心を尽くして御言葉に従って歩む私たちを主の御手で導いてください。揺るがぬ霊を新たにさせてください。感謝と喜びの賛美が私たちの口からあふれてきますように。イエス様が十字架で流された血潮で私たちを洗い清め、霊と誠をもってこの礼拝を捧げられる一人一人になりますよう導いてください。アガペ教会を感謝いたします。多くの魂を主に導く教会として用いてください。また知恵と力を与え、また財政を満たしてください。賛美によるメディア選挙を通して多くの魂が主に立ち返りますように、この選挙の働きを祝福してください。またインターネットで礼拝を捧げている方にも同じ恵みが注がれていきますように。子ども教会など各機関も主に喜ばれ、御心にかなう働きができますよう整えてください。担任牧師先生を覚えてください。神様からの命の御言葉、祝福の御言葉を取り継いでくださる担任先生を主が強く捉えてください。また本日講談で御言葉を語られる山口智子伝道師先生の上に聖霊様が強く望まれますように。主の御心が言葉となって私たちに語られますように。聞く私たちの心も整えてください。この礼拝が神様に受け取られる礼拝になるよう導いてください。主に感謝し、これらの祈りをイエス様のお名前を通してお祈りいたします。それでは一部礼拝にくださる御言葉を一緒に見たいと思います。歴代史第2、20章17節から19節の御言葉です。それでは一緒に朗読しましょう。この戦いはあなた方が戦うのではない。固く立ってあなた方と共におられる主の救いを見よ。ユダとエルサレムよ、恐れてはならない。おののいてはならない。明日彼らに向かって出陣せよ。主はあなた方と共におられる。ヨシャファテは地にひれ伏し、ユダのすべての人々とエルサレムの住民も主の前にひれ伏して主を礼拝した。ケハテの子孫、コラの子孫であるレビ人たちは立ち上がり、大声を上げてイスラエルの神、主を賛美した。アメン。今日の本文の御言葉をもちまして、賛美の力2というタイトルで山口智子伝道師よりメッセージを取り次いでいただきます。私の恥ずかしい信仰の失敗の証をしたいと思います。ある日、この太ったのでダンスをしようかなと思い、いろいろネットで検索をしてみました。するとマイケル・ジャクソンの動画が出てきたので真似をしてみました。しかしそれが不幸の始まりでした。それからスマホを開くたんびにこの MJ が出てくるようになりました。初めは無視をしていたんですが、この MJ がこの聖書を読んで祈っているというそういう記事を見て、もうなんかこう気になって読んでしまいました。さらにこの MJ がこのマルコの10章12節の御言葉が大好きで、いつも僕はこのようにイエス様のようになりたいと言ってますと、このようなインタビューを見たんですね。私はそれで疑問が湧きました。MJ は地獄に行ったんじゃないのかな。それで私はまた調べ始めました。するとそれから MJ の曲が私の頭を巡るようになってしまいました。
そして口ずさんでしまうようになりました。そして歩いているといつの間にかこの彼のステップを真似して歩くようになってしまったんです。ある日パク先生にこう言いました。先生、もしかしたらこのマイケルって天国にいるかもよ。するとこの先生は、いや彼は絶対に地獄だね。この世でやりたいことをしたから悔い改めなんかできないよと言いました。それから私はパク先生を疑うようになりました。そしてこの MJ の天国へのこの希望が湧いてきたんです。しかしこの思いを持ってから私は霊的にだんだんおかしくなっていきました。この惑わしの影響を受けたかのように真理からずれるようになってしまったんです。今思えばこのセカンドチャンス論と同じようなことを言っていたんですね。余談なんですが、私がいつも乗っている車のこの後部座席なんですけども、鏡をわざとつけているんですね。で、仕事を3つしているので、このユニフォームに着替えたりスーツに着替えたり化粧したりとするので、そこに鏡をつけたんですね。ある夜中、その後部座席で祈っていたら、私はもうつい疲れて寝てしまったんです。するといきなり私の隣に男性が入ってきたんです。私はすぐに起き上がり悲鳴を上げてしまったんです。なんとこの地獄にいるこのマイケル・ジャクソンが座っていたからなんです。もう幻ではなくて、もう肉眼ではっきりもう実物で見えたんです。もう全身炎で燃えていて、もうところどころ顔の肉からこの骸骨も出てきていたんですね。もうそれよりももう全身からも怒りがブワーッとあふれていて、このスリラーよりも怖い顔になっていたんですね。もう私は恐怖で怯えて急いでもう車から逃げようとしたんですが、もう足が動かなくってもう逃げられなかったんです。その時ふとこの後部座席につけていたその鏡がこの自分の顔を映したんですね。なんと私の顔もこの地獄の炎でもう燃えていたんです。マイケルの歌を歌って思いを寄せていると、もう地獄に引っ張っていかれることがこの時はっきり分かったんです。私はこの地獄で刑罰を受けている MJ のその姿を見て本当に震え上がったんです。もう絶対に地獄には行きたくない。もうその恐ろしさを見て、私はもうしばらく数日間もう本当にショックを受けた状態になったんです。次の日これをパク先生に話すと、パク先生はこう言いました。私も見ててもう止めようと思ったんだけど止められなかったんだよ。だってもうすでにマイケル・ジューマーになって心が一つになっていたからね。パク先生も私が心配で取りなしをしていたようなんです。この事件の後、私は神様に気になって祈りました。マイケルは主に立ち返ったんじゃないんでしょうか。それは彼のパフォーマンスだった。そのような思いがきました。彼は有名になりたくって悪魔に魂を売った人なんです。魂を受けるこの魂を売るこの契約というのは悪霊の奴隷になることだということなんです。ですから世を愛して自分の思い欲望を持っている人、そしてもう有名になりたいとこのような野望の思いがある人っていうのは悪霊に狙われやすいんです。肉の欲はこの悪霊の餌なので、もう捨てないと滅びてしまうんです。皆さん、天国と地獄は遠い場所にあるのではありません。この世と天国と地獄はつながっていて、もう近くにあるんです。それは私たちのこの思いやそのような心でつながっているんです。天国はあなた方のただ中にあるとイエス様もおっしゃいました。私たちは普段から何を思うかによってもう魂が支配されて囚われているんです。このように私たちは信仰生活の中で知らず知らずに惑わしを受けているんです。惑わされて離れていく魂がとっても多いんです。私たちはその魂のために必死になって祈ってあげることが大切なんです。もう人事ではなく、もう自分の身内のように涙を流してもう身もだえして祈るとき必ず救われるんです。あるこの母親と息子が一緒にこの教会に通っていました。その息子が思春期になって、この息子に彼女ができた時に教会に行かなくなりました。しかも相手はこの偶像を作る、この偶像で商売する家の娘でした。母親は涙で助けてくださいと主にすがり祈りました。すると神様はお母さんにはっきり言いました。あなたの息子は私の息子です。しかしあの娘は違う。
その神様の一言を聞いて、母親ははっと我に戻り、力が湧き上がりました。そうだ、私の息子は神のものだ、取り返そう。それから母親は毎日毎日血潮の賛美をたくさん捧げました。賛美を捧げて祈って悪霊を追い出し続けました。イエスの血、イエスの血、イエス様の血潮でこの息子を追ってください。イエス様の皆によって彼女との縁が切られよと叫び続けました。この数ヶ月後、このある日息子は家に帰ってきて、この母親にこう言いました。すごい好きだったのに、なんかわからないんですけど、突然愛が冷めてしまった。だから別れたよ。このように言いました。母親がもう背後で働く悪霊を追い出して縛り続けたので奇跡が起こったんです。ですからこのように戦わないクリスチャンは負けるしかありません。霊的な戦いをしなければその人は霊的に死んでしまうんです。家族やこの隣人が惑わされるならば、いつか自分もツケが回ってきて自分が苦しむようになるんです。私たちはいつも油断することなく祈り続けることが大事なんです。アーメン。皆さん、この暴れ馬という言葉があるんですけど、この暴れ馬というのはもう興奮状態で暴れているこの馬のことなんです。暴れ馬がこの目の前にいたらもう制御しないと大変にも周りが危険な目に遭うんです。どんなに怖くってもその暴走しているこの馬の手綱は絶対に離してはいけないんです。手を離したらこの安全が失って勝手に走ってしまうんです。しかしこの手綱をぐっと引っ張り続けるならば、その靴輪によって馬が制御されるんです。手綱をこの引っ張った人に対してこの言うことを聞くようになるんです。同じように私たちはこの隣人の魂のこの手綱を絶対に離してはいけないんです。この伝道対象者にはこの祈りの手綱で導くことができるからなんです。この旧約聖書でこのイスラエルが北と南に分裂しました。北がこの10部族で、この南がユダとベニヤミンのこの2部族でした。原因はソロモンにあり、彼も偶像礼拝をしました。外国の妻に惑わされて神様から心が離れてしまったんです。人は誰でもちょっとした誘惑や油断によって惑わされてしまうものなんです。そしてこの南のアサオというこの初めの王様はとってもすごい信仰でした。しかし戦いの時に神に頼らず外国の王様に頼ってしまったんですね。その時に御心じゃなかったので預言者がやってきて注意した時に、アサオは怒ってこの預言者を投獄してしまったんです。その結果、両足がこの病気になって歩けなくなりました。しかしその時もなおも神様を頼りませんでした。人間的に医者を頼り死んでしまいました。私たちは神様以外にこの頼るということに対しては皆さん大体軽い気持ちで行ってしまうんです。簡単に人を頼り、簡単にこの他人の力やそして権威やお金を頼るんです。アサオはこの信仰の人なのに神様を頼らずに外国の王様の力を信じました。その結果、そこから不従順が始まり、惑わされてこの預言者を迫害したんです。この不従順とは神様の思いから離れ、正しい判断力を失ってしまうんです。ですからパウロはこの気をつけなさいと言いました。あなた方は御霊で始まったのに肉で完成するのですか。ちょっとしたこの信仰の油断とは人間的なこのかすかな思いから始まるんです。肉の人に戻って知らずに神様の道からそれてしまうんです。ヨシャパテ王はこの良い王様で神様の御心を守るその王様でした。祭司を派遣したり、モーセの律法を民たちに教えました。民たちはだんだん信仰を持って国は栄えて、そして偉大なこの富を築きました。そんなある日、この悪なるアハブ王と隕石関係を持ってしまったんです。それからいろいろな問題が起きるようになりました。そのある日、アハブ王はこの自分の命を得ようとしてヨシャパテ王にこの自分のこの王服を着させて変装させましたが、流れた矢が刺さって結局死んでしまったんです。しかしこの敵に追われていたそのアハブ王の服を着たヨシャパテ王は神様が守ってその命を得ました。神様が共にいる人、共にいない人、こんなにも差があるんです。
時々私たちはこのように人生がピンチの時、間違いを犯してしまいやすいんです。人間的に力のある人に助けを求めてすがるんです。信仰の人は人間的な方法をとってはいけないんです。神様以外頼ることは神様の目から見ると非常に悪なんです。人間的なこのような失敗をしても、神様はヨシャパテ王を助け続けたんです。なぜならば、それはいつも主にすがって、そしていつもこの御心を行おうと決心していたからなんです。ですから従順の決心をしている人、もう常日頃から従順しようと心に決めている人は、神様がその人生の保証をしてくれるんです。ですから私たちは失敗を恐れず、ただただ主にすがることが大切なんです。ある日、このモアブ人、アンモン人がユダの国を攻めてくるのを知りました。一般的にはこの兵隊やこの武器を準備するのが普通なんです。しかしヨシャパテ王はこの時、ただ主にひれ伏して憐れみを求めました。それが第二歴代史20章12節13節です。私たちの神よ、彼らを裁いてくださらないのですか。攻めてくるこの大軍に当たる力は私たちにはありません。私たちとしてはどうすればよいのか分かりません。ただあなたに目を注ぐのみです。ユダの人々は皆主の前に立っていた。彼らの幼子たち、妻たち、子供たち、共にいた。アーメン。この祈りは神様の深い深いこの憐れみの心に感動を与えた祈りだったんです。神様はこのような祈りをする人を絶対に放っておかない方なんです。ヨシャパテ王はこのピンチの時、子供のようにすぐにこの主にすがるんです。幼い子供の信仰を主は喜び、すぐに聞いてくれるからなんです。我が子がもう怪我して泣いていたら、親がすぐに駆けつけて助けるのと同じです。主の憐れみがもう湧き上がるから、すぐに祈りを聞いてくれるんです。このような心で主にすがるとき、主の霊がレビ人に臨みました。この大軍を見て恐れてはいけない。これは神の戦いだと宣言しました。この宣言の後、ヨシャパテ王と民は礼拝し、そして賛美を捧げました。これが今日の本文の御言葉です。第二歴代史20章17節から19節です。この戦いはあなた方が戦うのではない。固く立ってあなた方と共におられる主の救いを見よ。ユダとエルサレムを恐れてはならない。おののいてはならない。明日彼らに向かって出陣せよ。主はあなた方と共におられる。ヨシャパテは地にひれ伏し、ユダのすべての人々とエルサレムの住民も主の前にひれ伏し、主を礼拝した。ケハテの子孫、コラの子孫であるレビ人たちは立ち上がり、大声を上げてイスラエルの神、主を賛美した。アーメン。王様も民たちもレビ人ももう国全体が一つとなって大声を上げて信仰の賛美をしたときに奇跡が起こりました。神様は伏兵を設けて迫り来る敵たちを打ち破りました。そうなんです。もう戦わずして敵を滅ぼすという、そのような奇跡が起こったんです。それだけではありません。神様が介入したという噂が全地域に流れ、人々はこのユダを驚異的に恐れるようになりました。神様がバックについているならば、このように人々は恐れるんです。皆さん、信仰の賛美とは私たちのあらゆる敵を打ち砕くんです。私たちのこの問題やこの病気やこの悪霊などもすべて打ち負かすんです。なぜこの問題や病気やこの悪霊の攻撃があるのでしょうか。それは私たちがイエス様によって神の民となりましたが、この世を支配している悪しきこの存在の中に住んでいるからなんです。その悪霊たちは私たちのこの人間の肉の思いの中に働いて惑わすんです。エペソ2章2節です。かつてはそれらの罪の中にあって、この世の流れに従い空中の権威を持つ支配者、すなわち不従順の子らの中に今も働いている霊に従って歩んでいました。アメン。ここを見ると、悪霊はこの不従順する者と一緒に働くと書いてあります。信仰の人が不従順になるとき、悪霊はその人を惑わすことができます。私たちがこの従順するならば、聖霊様が望み、神様がいつも働いて助けてくれるんです。しかし不従順するならば、その人は悪霊にとらわれて惑わされて、そして奴隷となって働かされるんです。ローマ人への手紙6章16節です。
あなた方は知らないのですか。あなた方が自分自身を奴隷として捧げて服従すれば、その服従する相手の奴隷となるのです。つまり罪の奴隷となって死に至り、あるいは従順の奴隷となって義に至ります。アーメン。ですからこのように神様は従順を愛し、不従順を憎むんです。メッセージを締めくくります。私がこのマイケルのこのような霊を肉眼で見たのは、私がもう心の扉を開いてしまったからなんです。その歌に耳を傾けて、そして思いを寄せて、もう共感したから、もう霊の世界の扉が開いてしまったんです。この MJ がステージで歌うとき、網のようなこのようなオーラが出ていたんです。その網のオーラは魂をもう捉えていたんです。彼の歌を聴いて心を開くとき、魚のように捉えられていたんです。またカラオケもこのようなステージの動画の鑑賞も同じ働きがあると言いました。アイドルを偶像と呼ぶように、私たちがこの惑わされているときは偶像礼拝をしているんです。惑わされている人は絶対にその間は神様を愛することはできません。ですからだんだんしもべの声が嫌になり、聖霊様が働く教会が嫌になっていくんです。世の終わりにはこのような惑わしの霊はもっともっと活発に働くんです。ですからイエス様の血潮、祈り、御言葉、そして賛美、そして自分自身清さを保って気をつけることが大切なんです。皆さん、音楽は霊的なものです。霊的にそのようにこの世界に入れる心の扉です。悪霊はこれを利用して音楽を通して惑わす力を確かに持っているんです。しかし私たちのこの信仰の賛美はこのような惑わす霊を追い出す力があるんです。アーメン。私たちはこのような賛美をするとき、多くの戦いの天使たちが降りてきます。賛美の中に住まわれる主が奇跡を起こしてくださるんです。賛美を通してこの地を聖なる場所に変えていきましょう。アーメン。日本は悪しき霊たちの黒い雲が覆っている偶像の国なんです。日本の魂を惑わして神様を信じさせないようにしているんです。ですから神様はもう最強の使命を私たちにくれたんです。賛美によるこのメディア宣教こそがこの悪魔の悪霊の強い陣を打ち破る力なんです。アーメン。日本中をこのような信仰の賛美で満たしていきましょう。アーメン。皆さん、賛美をただ歌ったからといって奇跡が起こるのではありません。信仰の賛美だからこそ力ある賛美であり奇跡が起こるんです。ヨシャパテ王は歴代史20章で祈った時こう言いました。敵が攻めてきて私たちには力がありません。どうすればいいんですか。私はただあなたに目を注ぐのみです。私はただあなたに目を注ぐのみです。この心が大事なんです。純粋な心で、主よ、あなたしかいないんです。そのように言いました。あなたしかいないんです。主よ、私を助けてくださる方はあなたしかいないんです。この思いこそがこの賛美の信仰の告白なんです。アーメン。このような心からの純粋な賛美が日本中にあふれることを願います。賛美によって悪霊にとらわれて惑わされている多くの日本人たちを解放し、目を覚まさせましょう。アーメン。私たちのこの終わりの時代、さらにこの世の中が邪悪になったとしても、私たちだけは清さを保ち、純粋な賛美だけを主に捧げていくことができるんです。そのような私と皆様となることをお願いいたします。それではメッセージを思い返して祈っていきましょう。賛美によるメディア選挙のために備えられたものとなりますように、信仰の油断をせず、主にすがり、主だけを見上げるものになりましょう。今日は聖餐式です。イエス様の十字架を見上げて、罪を思い出し、悔い改めて感謝を捧げましょう。「
저희가 먹을 때에 예수께서 떡을 가지사 축복하시고 떼어 제자들을 주시며 가라사대 받아 먹으라 이것이 내 몸이니라 하시고 また一同が食事をしている時イエスはパンを取りイエス神を褒めたたえてこれを裂き弟子たちに与えて言われた取って食べなさいこれは私の体です 또 잔을 가지사 살해하시고 저희에게 주시며 가라사대 너희가 다 이것을 마시라 また杯を取り感謝の祈りを捧げた後こう言って彼らにお与えになった皆この杯から飲みなさい 이것은 죄 사함을 얻게 하려고 많은 사람을 위하여 흘리는 바 나의 피 곧 언약의 피니라 これは多くの人のために罪の許しのために流される私の契約の血です 살아서 역사하시는 전능하신 하나님 아버지 生きておられ働かれる全能なる神様 주님의 거룩하고 主の 능력의 보혈로 主の清い力ある血潮によって 우리를 정결케 하옵소서 私たちを洗い清めてください 죄 가운데 있었던 우리를 주님 앞에 고백하며 罪の中にいたことを告白します 주님 앞에 죄 사함과 긍휼하심을 간절히 간구하오니 主の御前で罪の許しと憐れみを心から切に祈ります 우리를 깨끗게 하옵소서 私たちを清く洗い清めてください 우리의 세마포 옷을 주님의 보혈로 빠는 우리들 되게 하시고 私たちの麻布を主の血潮によってきれいに洗うことができますように 정결한 영혼 육으로 清い霊魂によって 주님의 지성소에서 主の至聖上で 주님을 경배하게 하옵소서 主を礼拝することができるようにしてください 주님의 살과 피를 먹고 마실 때 主の血と肉をいただくときに 우리를 죄로부터 정결케 하시고 罪から洗い清めてください 죄로부터 벗어나게 하시고 罪から抜け出ることができるようにしてください 질병으로부터 자유케 하옵소서 病から自由にできるようにしてください 주님의 영광만이 나타나는 성찬이 되게 하옵소서 ただしの栄光だけが現れる生産式になりますように 예수님의 이름으로 기도드리옵나이다 イエス様の皆によってお祈りいたします 우리 찬양하시면서 성찬을 떼도록 하겠습니다 賛美とともに生産式をいただきたいと思います 十字架の陰に泉は来ていかなる罪
우리 계속해서 기도하기 원합니다. 祈りたいと思います。 오직 주님의 은혜에 감사드리며 ただ主の恵みに感謝をしましょう。 정결케 하여 주신 주님께 감사를 드리며 清めてくださる主に祈りをしましょう。 성령 강림 주의를 앞두고 また聖霊降臨手術を控えて 정결한 영과 清い霊と 성결한 마음으로 清い心で 성령 강림 주의를 준비하게 하심을 주님께 감사드리며 聖霊降臨手術を備えることができるように感謝をしましょ 정결함으로 허락하셔서 う。清さを与えてくださり 우리를 천국으로 구원으로 인도하신 주님께 오직 감사의 기도만 올리시오. 私たちを天国へ救いへと導いてくださる神様に感謝を捧げましょ 우리 う。 주님을 크게 한번 부르고 통성으로 합치면서 기도하시겠습니다. 主よと一回呼んで声を上げて祈っていきましょう。主よ내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 영생을 가졌고 마지막 날에 내가 그를 다시 살리리니 私の肉を食べ、私の血を飲む者は永遠の命を持っています。私は終わりの日にその人をよみがえらせます。 내 살은 참된 양식이요 내 피는 참된 음료로다. 私の肉は誠の食べ物、私の血は誠の飲み物なのです。 내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 내 안에 거하고 나도 그 안에 거하나니 私の肉を食べ、私の血を飲む者は私のうちにとどまり、私もその人のうちにとどまります。 살아계신 아버지께서 나를 보내심에 내가 아버지로 인하여 사는 것 같이 나를 먹는 그 사람도 나로 인하여 살리라. 生ける父が私を救わし、私が父によって生きているように、私を食べる者も私によって生きるのです。 십자가에 달리기까지 우리를 사랑하신 하나님, 十字架にかかるまでに私たちを愛してくださった主よ、 우리가 구원되기 위하여 私たちが救われるために、 천국 백성 되기 위하여 天国の民になるために、 철저히 죄와 분리되는 삶을 살지 않으면 안 되기에 徹底的に罪と分離された生き方をしなければいけないので、 예수님의 피를 흘리시게 하시고 イエス様が血潮を流されました。 그 주님의 피를 힘입어 そのイエス様の血潮によって 우리를 죄로부터 자유케 하시며 私たちが罪から自由にされました。 온전케 하시며 主が完全なものにしてくださいました。 구원의 길을 걸어가게 하심을 감사드립니다. 救いの道を歩ませてくださり感謝いたします。 늘 예수님을 사랑하고 믿는 그 신뢰의 그 믿음으로 いつも主を愛する、その信頼する信仰を持って、 세상의 미혹과 この世の惑わしと 죄를 싸우며 이기며 罪と戦い打ち負かし、 주님 보시기에 승리자의 모습으로 살아가는 우리들 되게 하옵소서. 主の御前で勝利者として生きることができるようにしてください。 모든 것을 감사드리며 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. すべてを感謝し、イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。 아멘. 할렐루야. 할렐루야. アーメン。 자,
じゃあ皆さん背中を背もたれから離してください。 요즘 우리 교회에 노랑머리가 부흥하고 있습니다. 最近私の教会は髪の毛が染まっていることが流行っているようです。 오늘 예라모시입인 줄 알았습니다. 今日韓国の髪が染められた三味チームの有名なチームなんですが、そのチームのメンバーが来たと思いましたよ。 여기가 일본인지 한인교회인지 모를 정도. ここは日本なのか韓 미국의 国 한인교회인지. アメリカの韓国系教会なのかわからないほどです。 노란머리가 부흥하고 있는데 髪の毛を染めたその髪の毛が流行ってますが、 벌써 다음 주면 진서가 또 준비하고 있습니다, 여러분. 来週はもう陳蔵姉妹が染める準備をしているようです。 현아나 지윤이도 シャナちゃん、チユンちゃん、 지금 학교 교칙 때문에 못 하고 있는 거지. 過去の校則があって染められないだけであって、 졸업하면 아주 끝장난다 진짜. 卒業すれば、黒毛とさよならです。 근데 또 지금 안 하면 못 합니다, 여러분. 今の頃髪の毛染めなければできないんですね。 나이 들어서 그렇게 하면요, つまり年を取って髪の毛を染めたら、 정신세계를 의심받기 때문에 本当にその精神世界が疑われます。 지금 해두는 게 좋습니다. 今染めといたが一度いいですよ。 사실 저도 20대 때에 父は私も20代に 청록색 머리를 했었습니다. ちょっと青いと緑色の混ぜたような色で染めたことがあるんです。 그 제가 하고 싶어서 한 건 아니고요. 父は私が染めたいから染めたことではありません。 일본에 와서 일본 학교를 다니고 있었는데 日本に来たばかりで日本語学校を通っていったんですが、 그때 미용을 배우고 싶어서 일본에 온 학생이 있었어요. 当時美容関係を学ぶために日本に来ている学生がいました。 근데 이 친구가 미용실에 아르바이트를 하고 있었어요. でちょうど美容室でバイトをしてたんですね、その人が。 그래서 제가 와자 또 그 걔가 있는 미용실로 갔어요. でわざとその人のバイト先である美容室に私が行ったんです。 그래서 거기서 머리를 잘랐어요. そこで髪の毛を切ってもらったんですね。 근데 걔가 그러는 거예요. しかしその美容関係の仕事をする彼が私にこう言うんです。 요즘에 유행하는 그 색이 있는데 最近流行っている色があるんですけど、 태훈아 너한테 진짜 잘 어울릴 것 같아. とってもねあなたに似合いそうだよ。 그러면서 자기가 해주겠다는 거예요. そして染めてあげると言うんです。 그래서 저는 괜찮다. で私は大丈夫なんだけど、 해본 적도 없고 난 いや 괜찮다. 染めたこともないし、 아 근데 진짜 잘 어울린다는 で 거예요. 本当とっても似合いそうだから。 그래서 それで 알았다. それで 그래서 맡겼죠. それで私の髪の毛を委ねたんですね。 끝나고 보니까 でそれで目を開けて見たら、 거울을 보니까 鏡を見たら 이게 애니메이션인가? 뭐 이런 할 정도로 なんかアニメの登場人物だと思ったん 그런 ですよ。 데서나 나오는 그런 파란색이었었어요. そのようなもうアニメで出ているような青い色系の髪の毛に染まっていったんです。 요즘 이 시대에도 그런 색깔 잘 안 하죠. 皆さん今最近でもそういう色はなかなかないんですよ。 근데 32년 전에 제가 그런 색깔로 하면서 신주쿠를 돌아다녔어요. 32年前そういう色で髪の毛が染めて新宿の街を歩いたんです。 일본어 학교의 복도를 지나가잖아요. 日本語学校の廊下を歩くと、 그러면 홍해의 기적이 열립니다, 여러분. そうすると皆さん航海の海が分かれる奇跡がそこで起こったんです。 제가 지나가면 애들이 막 이렇게 막 벽 쪽으로 딱 비켜줘요. 私が真ん中を歩くとみんなこの廊下の壁側にみんなくっつくんです。 그리고 제가 조금만 인상 쓰잖아요. で私は顔の毛をちょっと眉毛を少しでも染めたら、 그럼 애들이 갑자기 눈을 깔아요, 이렇게. でみんなこう頭を垂れるんです。 근데 이 미용을 제대로 배운 애가 아니잖아요. 그 공부하려고 온 그냥 학생인데. しかし美容をまた専門的に学んでないじゃないですか。 머리만 파란 게 아니라요. 皆さん髪の毛だけが青く染まっているんじゃなくて、 두피까지 다 파란 거예요. 私の頭皮もみんな青く染まってしまってたんです。 그러니까 모든 사람들이 제가 무슨 약을 바르고 다니는 애인 줄 알았대요. だから私は本当に髪のもう全体として青く見えたんですね。 근데 이게 웬일입니까? どうしたことなんでしょうか。 시간이 지나니까 時間が経つにつれて、 파란색이었는데 最初は青色だったんですけど、 점점 밝아지면서 연해지면서 이제 잔디 색깔이 돼 どん 버렸어요. どん明るくなってどんどん緑色に変わってきたんですね。 20대 때 저도 본의 아니게 그런 색깔로 한번 물들여 본 적이 있습니다. 20代に自分の意思と全く関係なく髪の毛を染めたことがあります。 그래서
뭐 여러분들 이렇게 노랑머리 부흥되면 우리도 한번 해볼까 생각 중입니다. だからどんどん皆さん髪の毛が染まってしまったら私たちもチャレンジしてみたいと思います。 그래서 금발 목사 해볼까 생각 だ 중입니다. から金髪牧師になろうかなと思うんです。 몇 년 전에 박 목사님이 좀 금발 비슷하게 했었어요. 何年か前にパク先生が髪の毛を染めてたんですね。 어쨌든 뭐 쥐 머리 쥐가 한다는데 어떻게 하겠어요. まあ個人好きでやると言ってたんですね。 그렇게 말하고 싶어서 이렇게 노랑머리가 부흥이 되고 있는데 だから皆さんさっき髪の毛が染まってるんですけども、 영혼 부흥도 여러분 신경을 좀 써달라고 말씀드립니다. 髪の毛じゃなくて魂がリバイバルされて押されることを祈りたいと思います。 여러분 그리고 이 마귀나 악한 것들이 가장 경계하는 사람이 누구냐면 皆さん悪魔や悪霊が一番警戒する人は誰だと思いますか？ 목사도 아니고 전도사도 아닙니다. 牧師でも伝道師でもないんです。 몇십 년 신앙생활 한 사람도 아닙니다. 何十年信仰生活をした人でもありません。 하나님이 받으시는 영적인 찬양을 드리는 사람이에요. 神様に受け取られる霊的な賛美を捧げる人なんです。 다윗이 하나님을 찬양했을 때 귀신이 떠났어요. ダビデが神様を褒めたたえた時に悪霊が離れ去りました。 사도 바울과 신라가 부활 예수를 전하다가 감옥에 갔어요. パウロとシラスがよみがえられたイエス様を伝えている最中で捕らえられて牢に入れられまし 그 た。 감옥 안에서 한밤중에 하나님께 기도하고 찬양했어요. 真夜中でその牢屋の中で神様を褒めたたえ賛美を捧げたんですね。 그때 어떤 일이 その 일어났습니까? 時どういうことが起きましたか？ 감옥문이 열렸어요. 皆さんその牢屋の扉が開かれたんです。 손과 발을 묶고 있던 쇠사슬이 풀렸어요. 手足を縛っていた鎖が解けたんですね。 이런 것처럼 하나님이 받으시는 신앙의 믿음의 영적인 찬양에는요. このように皆さん神様に受け取られる霊的な信仰のある賛美には 감옥과 같이 この牢屋のように 쇠사슬 같이 本当鎖のように 우리 삶을 옥죄고 있는 모든 것들을요. 私たちの人生を縛っているすべてのもの 부수고 돌파하는 그런 능력이 찬양 가운데 있는 줄 믿습니다. 打ち砕き突破できるそのような力がサーメの中にあることを信じましょ 하나님은 신령과 진정으로 예배드리는 그 가운데 임재하시고 う。神様は誠と礼をもって礼拝を捧げるところに神様がそこに臨在しておられます。 믿음으로 영적으로 올려드리는 그 찬양을 기뻐 받으시는 줄 믿습니다. また信仰によって捧げる霊的な賛美を主が受け取ってくださることを信じましょう。 우리를 지으신 그 이유가 하나님이 우리로 하여금 찬양을 받기 위해서라고 말씀하셨어요. 神様が私たちを作られたその理由は私に賛美を捧げるためだと書いてあるんですね。 근데 오늘 이 시대에 우리가 주의해야 될 것은 しかし皆さん今のこのような時代に私たちが気をつけなければならないことは 이런 찬양을 예배 분위기 띄우는 것으로 이런 도구로 사용하면 안 되는 거예요. 賛美を礼拝をまるで雰囲気を予的に言いますと盛り上がらせるためにするんじゃありません。 찬양은 하나님을 향한 우리의 영적인 몸부림이고요. 賛美は神様への私たちの霊的なもがきであります。 하나님께 향한 우리의 사랑의 고백의 사랑의 노래고 神様への愛の告白、愛の歌であります。 악한 것들을 쫓아내는 우리의 믿음의 선포인 것입니다. 悪霊を追い出す私たちの信仰の宣言でもあります。 특히 이 미혹이 강한 이 마지막 때에 特に皆さん惑わしの霊が強く働く今終わりの時代には 우리 입술의 이 찬양을 악한 것들에게 빼앗기지 마시기 바랍니다. 私たちのこの唇の賛美を悪しき者に奪われてはいけないんです。 삶 속에서 우리의 찬양을 악한 것들에게 빼앗기지 마십시오. 生活の中で私たちの賛美を悪しき者に奪われないようにしましょう。 예배를 드리는 그 시간조차도 実は礼拝を捧げるその時間の中でさえ 그 찬양을 악한 것들에게 빼앗기지 마시기 바랍니다. 皆さんの今日の霊的な賛美を悪しき者に奪われないようにしましょ 왜냐하면 영적인 찬양에는 う。というのは霊的な賛美には 성령의 역사하심이 함께 있기 때문입니다. 聖霊の働きが伴われるからなんです。 성경의 다윗을 봐서 우리가 알지만 聖書の旅でを通して私たちは知ることができるんですが 찬양할 때 잠자고 있는 영혼이 깨어납니다. 賛美を捧げれば眠っている魂が目を覚めるんです。 찬양할 때 묶여 있는 영혼들이 자유함을 받습니다. 賛美を捧げれば縛られている魂が自由にできます。 이 찬양의 능력이
賛美の力が 이 모든 일본에 덮은 그 시간을 바라보면서 本当にこの賛美の力がこの日本中を満たされるその日を望みつつ 우리가 먼저 하나님이 받으시는 영적인 찬양으로 まず私たちが神様に受け取られる霊的な賛美を持って 매 시간마다 毎日瞬間瞬間 매 예배마다 また礼拝ごとに 하나님이 받으시는 지성소로 나아갈 수 있기를 神様に受け取られる至聖所に入ることができるよう 우리 に 주 예수 그리스도의 이름으로 축원합니다. イエス・キリストの皆によって祝福します。 기도하시겠습니다. お祈りいたします。 전능하시고 거룩하신 하나님 아버지, 全能なる聖なる父なる神様、 하나님께서 우리의 예배를 받으심에 감사를 드립니다. 神様が私たちの礼拝を受け取ってくださり感謝いたします。 우리를 정결케 하심에 감사드립니다. 私たちを清くしてくださり感謝いたします。 찬양의 중요성을 알게 하심에 감사를 드립니다. 賛美のその重要性を教えてくださり感謝いたします。 찬양의 능력으로 살아가는 우리 되게 하옵소서. 賛美の力によって生きられるものにしてください。 감사드리며 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. 感謝し、イエス様の皆によってお祈りいたします。 우리 삶을 진리의 말씀으로 채우신 하나님 감사드립니다. 私たちを救ってくださり感謝いたします。 왕 대신 하나님을 높이는 인생으로 大なる神様を崇める人生として、 오직 주님의 기쁨으로 드려지는 인생 되게 하여 主に 주시옵소서. 喜ばれる人生になりますように。 감사드리며 예수님의 이름으로 기도드립니다. 感謝しイエス様の皆によってお祈りいたします。In my
聖殿での礼拝に参加される方は感染予防のために必ず体温チェックをお願いいたします。5月24日、来週は聖霊降臨手術として捧げられます。聖霊を求め、祈りを持って礼拝を準備することを願います。アガペ教会のリバイバルと成長のためにお祈りをお願いいたします。10月の聖会のためにお祈りをお願いいたします。担任牧師先生や全生徒の方、教育者の健康のためにお祈りをお願いいたします。主に頼る我が教会は奇跡が起こる教会です。教会をお探しの方はアガペ教会までお越しください。 사랑과 은혜가 풍성하신 하나님 아버지, 愛と恵みの豊かな父なる神様、 주님만이 우리의 왕 되십니다. 主こそが私たちの王の王です。 주님만이 우리의 왕 되십니다. 主こそ私たちの王の王です。 이 고백이, 이 찬양이 この告白が、この賛美が、 우리 인생의 주제가가 되게 하옵소서. 私たちの人生のテーマ曲になりますように。 주님을 왕으로 모시고 主を王として迎え入れ、 주님께 예배드리며 主に礼拝を捧げ、 준비한 예물 주님께 올렸사오니 用意した捧げ物を捧げました。 주님 기뻐 받아 주시옵소서. 主を喜んで受け取ってください。 그 삶 속에서 そして私たちの人生の中で、 영적으로나 육적으로나 霊的にも陸的にも 주님이 부어주시는 축복 가운데서 主から注がれる祝福の中で、 더욱더 주님의 축복을 높이며 또 영광을 돌리며 살아가는 우리들 되게 하옵소서. 祝福いただいて主に栄光を返し、主を崇めるものになりますように。 우리들의 축복은 우리 자신만이 뿐만이 아니라 主を与えられた祝福は私たち自分だけのものではなく、 일본 선교를 위해서 この日本宣教のために 나누고 베푸는 우리들의 삶이 되게 分け与えられる人生にしてください。 이 마지막 때에 主よ、この終わりの時代に、 우리가 밟고 사는 이 일본 땅을 밟고 사는 모든 영혼들의 구원을 위해서 この日本の地に住んでいるすべての魂のために、 전심으로 달려나가는 아가페 교회가 되게 本 하시고 当に心を尽くして走るアガペ教会になりますよ。 거룩한 성도들 되게 하시고 聖なる生徒になることができますよ。 그 믿음의 삶이 信仰の生活の上 주님 に、 보시기에 거룩하고 主の御前で聖なる、 주님의 기쁨이 되기에 主に喜ばれる 하늘에서는 상급과 ものになりますから、天の報いと 큰 자 되는 축복과 天国で偉大なものになる祝福と、 이 땅에서는 주님의 풍성이 부어지는 축복 가운데서 この地上では主から与えられる豊かさの中で、 주님을 외치며 살아가는 우리들 되게 하옵소서. 主の皆を叫び生きるものになりますように。 감사드리며 우리 주 예수 그리스도 이름으로 축복하고 축복하며 기도드리옵나이다. 感謝し、主イエスキリストの皆によって祝福しお祈りいたします。 지금은 우리 구주 예수 그리스도의 무한하신 은혜와 今は救い主イエスキリストの無限なる恵み、 크신 하나님의 사랑 大いなる神様のご愛、 보혜사 성령님의 도우심과 인도하심과 교제 교통하심 助け主聖霊様の導き、助け交わりが、 주일 일부 예배를 드리고 돌아가는 모든 사랑하는 성도님들 한 분 한 분 머리 위에 手術一部礼拝を捧げて帰られる愛する一人一人の上に、 각각의 믿음의 가정들 위에 それぞれの信仰の家庭の上に、 하시는 일들 위에 すべての営みの上に、 건강 위에 健康の上に、 학업 위에 学業の上に、 지금부터 영원토록 함께 하실 지어다. これから常しえまでも共にありますように。 ハレルヤ、すべての栄光を神様に返します。